重井川緑地2005年6月3日、撮影重井川は、栃木県鹿沼市の足尾山地地蔵岳の登録を、源流とし、栃木県中西部を、西から南へと流れ道県南端部にある、渡良瀬遊水地に流入する、利根川水系渡良瀬川支流の一級河川である。重い川は、栃木県鹿沼市地区の北西部、足尾山地地蔵岳に源を発し山間を南東に、 流れる。カスオ地区中部からは幅300から500メートルの平地を両岸に作り東に向かい、阿波野川との合流点を過ぎるあたりで山間部を出て、再び南東に向きを変えて、南馬川、ついで日光市南部及び、鹿沼市北部山地の前日工事蔵竹を源流とする大足川を合わせて流量を増す。鹿沼市南辺と栃木市西方地域北東辺の 境界部を経て広い平野を南流し、下津賀郡美部町西辺と栃木市東辺を経て、美部町、美部乙、栃木市総社町、同大閤寺町の境界付近で前日光り、鳴る虫山南独を源流とする黒川と合流する。栃木市東辺を、陰めて、小山市に入り、同市黒本で、宇都宮市北西部山地の倉掛山や小賀市山に、源を発する、姿川と合流する。 小山市市街地西部を経て南西に向かい、小山市と下津賀郡の議長の境で渡瀬せ遊水地に注ぐ。渡瀬せ遊水地と小山市乙女付近間を国土交通大臣が管理する以外は栃木県知事により管理されている。重井川を本川とする重井川流域に、与良川流域、西にずれ川流域を合わせた重井川県域の面積は950平方キロメートル。 重井川県域市町村は、宇都宮市、鹿沼市、日光市、小山市、栃木市、下津郡美部町、道野議町の、敬語市二町に及ぶ。約五万年前までは重井川は、本流として、東京湾まで注いだ。その後、渡瀬川の稼働が変化し、栗橋付近で合流するようになった。かつて現、小山市の重井川にあった乙女菓子は、徳川家康が、 小山から関ヶ原に向かう際、多数の兵馬を本家岩で湖市周雲にて運搬したことから、その恩により、江戸時代から流路を改良する工事が進められ、現在の合流点から小山市族の宮付近までは人工の工程防止機の河川となっている。中世から江戸川と通じた周雲の盛んな川で、明治時代までその面影を残した。明治期には小山付近では、 船遊びが盛んで館船がたくさんあったという。治水工事が進んでいなかった当時、重井川中華流程地部は大洪水による氾濫源となっていた。こと、現小山市南部地区は、渡瀬川や渦間川の水が集まるため、一び豪雨となると氾濫し一面水浸しとなっていた。このため、大正12年には、小山市南西部で蛇行していた重井川給水路の東側に、 直線的な水路を改作する治水工事が行われ、現在の新水路が整備された。重井川の名称の由来は、寒川群舟形神社の主催神であるた心姫に、由来し、縦書きの他心は、死となったと伝えられる。川の名称は、はじめき寄せ川、次に小倉川、そして建設省管理によって、昭和40年一級河川に昇格されて、重井川と名称を変え、 現在に至る。思い川では、過去に、カスリーン台風をはじめとする台風や豪雨に伴う、増水による水害が起きており、近年の例では、平成14年7月9日から11日にかけての、台風6号による大雨によって、小山市南西部の島田地区で、本川の水が溢れたほか、真中橋と小区橋が流された。この時の思い川乙女地区の観測地は、過去最高流量に達した。 地水のため、重井川では昭和26年より河川改修が進められている。現在、重井川の河川流量は、小山潮止めにおいて、平成6年から同15年までの10年間の観測平均値として、平均流量が毎秒16.05立方メートル、渇水流量が毎秒点2 5 25立方メートルとなっている。重井川の水は産業用、 飲料水用に流域を越えて広く利用され、温濁は栃木県、埼玉県、茨城県、千葉県に及ぶ。主な利水事業として、対抗児童志向による農業用水取水利用や、若木城水場における小山市水道水利用などが挙げられる。支流の南馬川で波間ダムの建設事業が進められている。水質については、重い川上流が a l e、K 重い川下流が B 類型に指定されており、現在のところこれらの環境基準を満たしている。重い川の上流域では杉やヒノキが増林され、中流域では赤松やヤマツツジ、コナラ、下流域ではヤナギやススキが多く見られる。他、河川敷にはオギ、下半林にはハリエンジュや鬼ぐるみが見られる。動物については絶滅危惧種として、 たがめや砂やつめなどが見られる。小山市役所付近の堤防には、重井川の貸し団急にあった小山修道院で発見された桜の重井川が多く植えられている。関東有数の鮎の川としても有名で、自然訴状のほか毎年7000匹にもなる稚魚の放流をしている。本城京重井川と渡らせ川の合流点、ABCDEFGH 栃木県一級河川。 利根川、水系重い川県域河川整備計画、ハット ABC 県別マップル9、栃木県道路地図、戦士時代の利根川水系と、その変遷、菊池孝雄、アーバン久保田、1981年、栃木県、自然、河川、重い川、栃木県、2019年12月20日閲覧、レッドデータブックと、地に、ありがとうございます。